ホウスイの着物レッスンです。今回は素晴らしいアート着物の世界です。皆さん初めて見るようなものばかりですよ。お楽しみに。着付け教室花楽しの山内ホウスイです。今日は神戸の和遊戯宇川優先生のサロンに来ております。優先生どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。着物アートそして U&U 着物着付け学院宇川優でございます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。宇川優先生とは私一番最初にお会いしたのが平和祭りのね、はい、イベントで初めてお会いしたんですよ。そしてもう宇川優先生って言ったらもうシアトルでもショーをされてますし、神戸でもねいつもショーをされてる、とってもねすごい有名な先生が私のことをね存じ上げててくださったのがすごく嬉しくて、私ね YouTube で先生の帯結び拝見して、はい、もう本当その帯結びを見た瞬間に先生のファンになりました、はい、すごい嬉しい、ありがとうございます。本当に素敵なね帯結びでもう感動しました。ありがとうございます。本当に優先生はねもう神戸でも和遊戯って言ってちょっと着物をアレンジしたショーですよね、はい、とっても素敵なショーをされておりまして、あとシアトルの方でもねショーを、ね、されてる先生なんですけども、今日ちょっと皆さんこのお着物を見てください。これ何のモチーフだと思います？実はタコなんです ねすごいですよね。ちょっと回ってみましょうか、はい、お願いします、はい、後ろの帯もタコですね、はい、かわいい、ね、すごい素晴らしい、はい、右肩にねここに目があるんです、タコの。あ、これ目です、皆さん、はい、ね、素敵ですね、はい、これは何でしたっけ、老血染め、そうですって言われてましたね、はい、細田あずみ先生の作品で、はい、はい、老血染めの大家でいらっしゃいます。すごい素晴らしいですね。で、またゆう先生がねトータルですごいね半襟もね綺麗ですし、そしてこの重ね襟ですね、はい、重ね襟これが効いてますよね。そしてね帯揚げが黒は、タコの墨、そうなんですよタコの墨なんですね、はい、すごい素晴らしい。これが琥珀なんですよね、はい、ね、黄色がすごい締まった感じで、はい、すごいタコを着物のデザインにするってその発想が安住先生ですか？そうですね、もう安住先生はね、もうタコのみならず、はい、もう全てにおいて発想が素晴らしいんですね、うんうん、はい、すごいですよね。また後ほどお目にかけます、はい、ね、はい、このだから安住先生の着物っていうのは今優先生のこの和遊戯サロンで、でしか手に入らない、シアトルの着物アートと、うん、はい、両方で、はい、うん、素晴らしいね。先生ちょっと手を広げてみて、はい、かわいいね。で呪文もね、呪文がもついてるんですよね、はい、でここにちょっとねポップな感じでね水玉がついてて、はい、とってもかわいいですね、すごい素敵。で今日はねちょっとね足元にいっぱい日傘、これも安住先生のね日傘ですよね。見てください、これも老血染めですか？そうです、老血染めですね。この舞妓さんのね顔が何とも言えない。あ、本当可愛くて。舞妓さんの顔になってる。はい、はい、優しいね、うんうんうん。はい。素晴らしいですね。はい。これも優先生のところで購入ができるんですね。はい、先生インスタされてるじゃないですか、はい、インスタの DM とかでお問い合わせとかできるんですか？はい、着物アートジャパン、はい、はい、英文字です、はいはい、入れていただきましたら私 の、うん、インスタになっておりますので、はい、またご覧くださいませ。はい、ゆう先生 の、 インスタのアカウント私概要欄に書いておきますので、そこから DM を、ね、してくださったらお問い合わせできると思います。あとゆう先生の、ホームページとかもありますよね、はい、それも全部概要欄の方に貼っておきますので、お問い合わせはねそちらの方から。なかなかない、あ、これコウモリですね、私が今持ってるの、はい、ほらちょっと他の
ちょっとお持ちしますね、うん、そうですね、はい、ちょっと一つずつこうやって、これすごい素敵、これコウモリですね、これは蝶々なんですね、はい、あ、蝶々も素敵、はい、あ、いいですか、前に蝶々と、あの、あ、クジャクの羽、本当だ、見てクジャクの羽がこっちついていて、はい、これ綺麗、このね、日傘で夏歩いてたらすごいねえ、わあ素敵ですね。これも、すべて安住優先生の、安住、あの、あ、細田安住先生です。全然違う、細田安住先生ですね。これはカマキリですね。これはあの祇園祭りをね、あの、うん、テーマにされての作品なんです。あ、そうなんですね、はいはい、え、カマキリが祇園祭り、はい、に入ってるんです。あ、これってあの、はい、祇園祭りの上七軒の、はい、あのね、提灯ですね。提灯ですよね。はい、祇園祭りなんですね。はい、こうですね。カマキリすごいポップですよね。はい、ちょっとこれもまたね、本で素敵なんですよ。あ、これは源氏車ですね。はい、はい、わ、これは粋な感じになりますね。はい、すごい素敵。これ藍染めではない。ろうけつ染めです。ろうけつ染めですね。綺、は、麗、い。すごいいっぱい日傘があって、作りもこれしっかりしてますね。はい、うん、あの絵のところがね、木になっていて、すごいしっかりした作りになってます。で、これ留めるのもね、可愛いのがついてたんですよね。はい、あ、ここについてる。ほら、これがブローチになってて、あ、ちょっと見えにくいかな、ボタンで留めるようになってるんですけど、すごいこれもね、ポイントになってて可愛いですね。はい、あ、それそれ、それがすごい可愛らしいですね。このね、お顔にすごく苦労されたみたいですよ。あの、はんなりした感じを出すのに、うん、何度もなんかあの制作の時に、はい、描かれたとおっしゃってました。うん、舞妓さんのお顔になってます、はい、これが、はい。本当にね、京都はんなりっていうね、言葉がぴったりで、はい。これ最初パッと見たら何だろうって感じで、よく見ると、舞妓さんって、はい、ね、すごい素敵。わあ、すごい素敵な日傘ですね。ありがとうございます、はい。たくさん見せていただきまして、そしてそう、これこの屏風見てください。これお着物と一緒になるのかな？そうですね。ね、たこさんの、うん、辰巳先生の屏風で、はい、お目目もちゃんとありますね。はい、私のこの。目ですね。ね、一緒ですね、はい。すごい。これがね、私ね、最初あのいつもお写真で見てる時に、はい、絵だと思ってたんですよ。はい、紙に描かれた。そしたらこれちゃんと絹のね。そうです、染めです。そう、染めの屏風なんです。すごいですね。すごい素晴らしいですね。細かいところまでね、気配りされてて、うんうん、はい、先生の作品は本当に何気ないところにちょっとこう、うんうん、はい、そうですね、差し入れがあったりとか、そうそう、ここのね、この可愛いね、水玉が見えるかな、皆さん、ね、もうちょっと先生近づいていい？ほら、ここにね、可愛い水玉模様があったりして、とっても色もね、綺麗ですよね、はい、これうん、すごい素敵。たまたまね、八掛けの色が同じこういうエンジ系のがあったんです。本当だ、はい、うんうんうん、はい、うん、綺麗です、はい、これ先生ちょっとめくっても下も綺麗は綺麗なんだ下前もとってもほらちゃんとタコさんになってて綺麗です。すいません先生いやいや、こんなことお願いしてね、可愛らしい、はい、全体にね、きちっと作品になってますね、うん、ねえ、はい、ね、はい、これはね、あのシアトルも行ったんですよ。で、あのシアトルに、うん、あのシアトル美術館、はい、アジアン美術館ってこう素敵な建物があるんですね、はい、シアトル の、 あのダウンタウンにモダンなシアトル美術館があるんですけれど、はい、ちょっと郊外にアジアン美術館があって、はい、本当にあの昔からの建物で、そこであのショーをしたんですね。はい、でその時にあのこの置物が展示された。すごい、はい、まさかあの私はこう着せていただくなんて思ってもみなかったんですけれど、ゆうさん似合ってますよね、はい、ありがとうございます、おかげさまでなんか、うん、私の宝物になりました。でちょっと薄着長めですよね、はい、これね、はい、私はいつもちょっとこういう作品は長めにしております、うんうんうん、これ
でももしお仕立て頼んだらそのお袖のサイズとかはもちろんです、はい、その方に応じて の、ね、はい、させていただきます。いい、すごい素晴らしいです。あとね、ちょっと他にもあるのでこの移行にかけてちょっとご紹介してもらってもよろしいですか。そうですね、はい、じゃあちょっと他のも見ていきましょう。先生、そちらの着物のご説明していただいてもよろしいですか。はい、これも細田あずみ先生の作品で、はい、神戸の町をモチーフにした作品なんですね、うんうん、で、ここはね、風緑見えますか。あ、風緑、異人館なんです。はい、はい、本当だ、はい、すごい、はい、かわいい異人館ですね、うんうん、はい、カフェテラスもあります、はいはい、でこのこう下へ下がっていただきましたら、はい、神戸の街並み、あの海のところなんですね、はい、これモザイクですね、はいはい、モザイク、はい、モザイクの南側に、はい、もう港が、はい、すぐございます、はい、そこからね船が出てるんですね、はい、その船が海に浮かんでる様子、うんうん、はい、はい、これも老血染めで、そうです、すごい素晴らしいですね、はい、あ、こっちあれ何でしたっけ、あの建物は、ポートタワーかな。あ、そうです ね、ポートタワーと、うん、それからちょっとホテル、うんうん、はい、オリエンタルホテルね、すごい素敵ですね、はい、はい、これ色違いもあるんですよね、はい、先生、はい、ちょっと濃いめのね、うんうんうん、でこちらが中華街ですね、あ、ちょうど中華街の、はい、で、うん、この上が六甲牧場になってます。ああ、はい、すごい。で、ロープウェイ。ああ、ロープウェイですね。はい。はい。このね、羊さんがいるんですよ。あ、見えますでしょうか。かわいい。はい。かわいい、見えます。はい。はい。はい。すごい素敵。はい、で、実は、神戸の、海の方から山を見ましたら、はい、怒りのマークが、はい、夜になったらライトアップされるんですね。その細かい、この山に、怒りのマーク見えます。神戸市のマークなんです。はい、それと六甲牧場が、ね、うまくなんかこう融合されたす、ね、はい、なんか神戸を代表する着物みたいな感じですね。そうですね、すごい素敵、はい、でこちらにこの持ってらっしゃる方の家紋が入っております。あ、そうなんですね、はいはい、家紋はまた注文したら自分のところで入れれるんですね。そうですね、うんうん、はい、ですね、はい、縫い物です。これ地模様も綺麗なね、はい、すごい素敵な、なんか海を想像させる、そうですね、波のね、感じが出てますよ ね、うん、はい、それとぼかしになってるんです、裾から。そうですね、はい、だんだんと、ね、はいはい、上にほど薄くなって、このグレーとあとブルーがあるんですよね、はい、うん、それとちょっと裏に回っていただいていいですか。はい、じゃあちょっと一回切りますね、はい、今これ着物の襟元ですね。はい、そうですね、うん、ちょうど花時計ですね、神戸市の、神戸が花時計の最初の発祥地。あ、そうなんですか、綺麗、はい、これがね、襟元のところでね、お顔周りにね、あると綺麗ですね、はい、あ、こっちもちょっと、はい、でバルーンがちょっとね、飛んでまして、うん、これも異人館ですね、うん、素敵、はい、で、ここにちょっと車が、あ、すごい素敵ですね、はい、あ、 ありがとうございます、はい、じゃあちょっともう一つね、お着物見せていただきましょう、はいはい、先生、こちらのお着物もね、なんかとっても珍しい着物ですね。そうなんです、これね、実は細田先生がシカゴに行かれた時に、はい、その町の、うん、下から道路の下から見られた感じ、道路の下から、はい、見上げる感じ、普通は、ね、上から見た絵を描くんです、うん、じゃないですよ、先生の発想ってもう逆をすごく素晴らしく描かれるんですね。すごい、だからこれはね、うん、何に見えます、この部分、これね、なんか横は線路があるみたいなので、そうなんですよ ね、実は電車なんですよ ね、 電車ですね、あそこ連結してますもんね、はいはい、すごい、ね、電車を下から見たところですね。そうですね、で、これは人が歩いてるところですね。これはわかりますよね、靴があってスカートがありますよね、ちょっと微妙ですね、これ女性、はい、はい、こちらの男の子かな、男の子と、ね、はい、お父さんかな、はい、お母さんと、ね
かな、面白いですね、はい、でこれは車ですよね。そうですね、はい、これ車を下から見た、はい、すごいですねこの発想が、はい、面白いですね、はい、なんかね私にはねスパイダーマンにも見えるんですけれどもすごい置物です。はい、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。先生この置物も面白いですね。そうなんですよ、これね、うん、先生のあの珊瑚礁っていうシリーズで、はいはい、あの海のお花、生物が描かれてますね、うん、そうですね、はい、あのピンクの珊瑚とか綺麗ですね、はい、これ私はイソギンチャクに見えたけどちょっと違うかなって感じですよね。ねえ、皆さん想像なさってください。そうですね、はい、これね先ほどまではあの紋衣装のちょっとあのなんて言うんですか、あの織の織柄がある着物だったんですけど、はい、これちりめん？これちりめんですね。単語ちりめんでしょうね。あの脂肪が、そうですね、はい、結構高いです。ねこれね、はい、私もね先ほどからね全部着物あのちょっと触らせていただいてるんですけど、全部ねすごく柔らかくって、はい、とても肌触りのいいね着物ですね。はい、すごい素敵。お色がこれ優しいですね。そうですね、はい、綺麗なね優しい色ですね、はい、これまた着たら面白いですよね。そうですね、縦に流れてるから、うんうん、はい、うんうん、なんか最初縦枠の形かなと思ったけど、そうでもないんですね。そうですね、ここが前になりますのでね。そうですね、はい、流れるような形で綺麗ですね、面白い、面白いね、柄がいっぱいね、発想がすごいですよね。そうなんですね、うん、ベニーレイさんの、はい、ありがとうございます、はい、先生これは何か手のような模様が見えるんですけれど、これはね、うん、安住先生のちょっとドッキリするようなエロティシズムを感じさせる、うん、はい、もう作品なんですけれど、はい、この手がどこへ行ってるのかなっていう皆さんのご想像に、うん、はい、手があって、はいはい、それ胸元になるのかな。そうなんですよ、女性の胸元ですね。そこでそうなんです、はい、すごい、はい、でちょっとこの人影、あ、本当だ、はい、ちょっとね顔の鼻とね、そうですね、見えてる感じですね、はい、女性が、はい、足がちらっと、足ですね、はい、これは腕ですね。あ、本当だ、はい、腕ですね、はい、この腕がどう回ってるんでしょう。星先生ちょっと前に回りません？あ、はい、じゃあちょっと前行ってみます、はい、これが先ほどの着物の前側ですね。そうですね、うん、あの上前がこちらになりますよね、はいはい、男の人のこうね手と、うん、女性のちょっと上目遣いの目と口紅、はいはい、うん、あ、そうですね、はい、ちょっとここエロティシズムがそうですね、ちらりと、はい、なんかすごい、あの何もわからないで見てたらただの、ね、モダンな着物なんですけど、はい、あ、ここにも手があって、はい、あ、こちらも手があって、はい、面白い発想がね、とってもすごいですね。そうですね、素晴らしいですね。あ、これね、私あのクリムト の、 あの水蛇っていう作品があるんですけど、それもねすごい発想が、発想っていうかなんかあの似てるなって思って、すごい素敵。生地もね光沢のあるリンズを使っておられますね、うん、はい、それであの黒でもいろんな黒を使ってらっしゃるんですよ。この真っ黒とちょっとあの薄本当ですね、はい、ね、墨色、うんうん、はい、あ、綺麗、あ、デジ模様がね、これもなんか波のようなね、はい、水紋みたいな地模様ですね。そうですね、綺麗、はい、あ、すごい素敵。あ、ここ上前になるんですよね、はい、面白い作品がいっぱいありますね。ここじゃないと見れないですよね。そうですね、うん、はい、初めて見る作品ばっかりです。またあのホームページの方に展示しておきますので、はいはい、またご覧になってくださいませ。あ、あのゆう先生のホームページですね、はい、あの概要欄の方に貼っておきますので、はい、お着物の問い合わせもねそちらの方にしていただいたら、はい、あの
お聞きできると思いますので、すごい今日はね、素敵なのをたくさん見せていただいてますけれども、あ、もう一つ見れるかな先生、もう終わりかな、はい、先生これはゲーム？そうなんですよ、ゲームシリーズで、うん、はい、はい、もう本当にね、見てたら、あ、これ何かなっていうのを探すのも楽しいですよね。そうですね、はい、これサイコロですよね、うんうん、はい、これは将棋かな、将棋、将棋ですね、これオセロの黒と白、うん、そうですね、はい、で、あの番があってね、うん、5番、市松模様だね、市松模様がね、他のゲームもちょっと入ってるみたいですね、はい、あ、かわいいですよね、はい、楽しいですね、うん、なんかこれね、あの若い子に来てもらいたいな、なんか女子大生の子の卒業バカマの下になんか来たらとってもかわいいね、そうですね、ですね、もう夢がありますよね、なんか、うん、はい、本当に素敵なね、あの作品が多いですね、楽しいですね、楽しいですね、はい、見てて、うん、はい、ね、ありがとうございます、はい、ありがとうございました、はい、ゆう先生のところにはこんな作り帯もあります。これもうベルト式になってますね、で、胴に巻くだけなのかな、でもこれ帯締めもついてる状態でね、すごい素敵、ベルトみたいな感じですね、こんなのもあって素敵です。これは帯のはぎれで作ったすきや袋ですね、綺麗。他にも素敵な作品がたくさんありました。こちらはね、三つ豆の柄ですね、なんか美味しそうですね、発想が素晴らしいですね。こちらもね、アートな図柄で、私これね、とっても着てみたいです。海の中ですね、お魚が。こちらはオーストラリアのオペラハウスの柄ですね、ウミガメがいるの見えますか。そして最初にご紹介した着物の色違いですね、ブルーの色が鮮やかです。神戸の港の様子が美しく描かれています。そしてこれはあの5歳の男の子の羽織になります。宇川優先生の素晴らしい和遊戯ショーもぜひご覧になってください。私が頼みましてね、こうやって撮影させていただきまして、どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。なんかこんな格好で最後和遊戯で終わりました。ね、ベルトですよね、はい、もうお弁当だけです。素敵です、はい、今日のお母さんのお片付けをして終わらせていただきます、はい、大瀬先生本当にね、遠くからお越しくださいましてありがとうございました。こちらこそありがとうございました。お世話になりました。またお越しくださいませ。はい、もうぜひぜひ皆さんもね、はい、先生、ゆう先生、あのフォローしてくださいね、インスタもですし、あとあのホームページも貼っておきますので、はい、はい、それではまた、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。失礼します。今回は細田あずみ先生の素晴らしいアート着物を宇川優先生とともにご紹介いたしました。いいねボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。次回はいつも仲良くしてくださっている京都の YouTuber の方々と楽しい京都旅の様子を、ご紹介いたします。素敵なお店もいっぱい出てきますので、ぜひご覧ください。ではまた次回お会いいたしましょう。着付け教室花たのし、山内芳水でした。ご視聴ありがとうございました。